まもなく2番線に上野東京ライン高崎線直通普通籠原行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この列車は10両です。まもなく2番線に上野東京ライン高崎線直通普通籠原行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この列車は10両です。